は好みのエイム 46S、 これを使っていきます。この場所ね、ちょっと水が少ないですね。水が少ねえわ。ちょっとね、水温測っておきましょうね。外気温が今日は暖かい。15度。あったか。ほんま暖かい。この間5度だったけどね。1週間でこうも違う。水は冷たいですね。4度。見えるかな ?4 度。うん。水は冷たいか。外気温は上がってきたけど、水はまだまだ冷たいですね。うわ、冷たい。見てくるやつおらんすね。よいしょ。水がね、やっぱそんな多くないっすね。あ、やっちまった。大体は取れるんでね。よいしょ。よいしょ。おー、出てきた、出てきた。ええのが出てきた。あの岩の下じゃ。ぴょーって、ぴょーっと帰った。おるんよね。ほら。ほらほら。ほらほら、帰っていくね。くっそ、めっちゃ興味示してますよ。あ、出て。